お庭を模様替え中です。宿根草とか低木を新しいお庭作りしている方に移植します。次はここに植えてるクリスマスローズも移植します。このちっちゃい出てるのはニゲラです。ニゲラの芽が出てるのと、あとちょっと雑草も混じってるけど、オンファロです。オンファロですの芽が出てます。春に白いお花がめっちゃ咲くので、これも移植したいと思います。チェッカーベリーです。こうやって張って広がっていくので、樹木の下草にちょうどいいです。あとエリゲロンとか、これもエリゲロン、エリゲロンも種でいっぱい増えます。この辺がニゲラと、これがオキザリスです。オキザリスもよく増えます。下草に可愛いと思います。ダリアも一旦球根を起こしたいと思います。すごい。土を落として、
足は赤。この辺ではダリアの球根掘り起こさなくても越冬するので初めて掘り起こしてみました。よく洗ったのでしっかり乾かして、冬の間は新聞紙とか入れて段ボールとかに入れて保存します。大体一通り抜けました。次はちょっと大きなゴミを拾っていきたいと思います。大体大きなゴミを取り除けました。
大きな根っこ、こんなにありました。ゴミとかを拾って掃除が終わったら、次は今日用意したのは腐葉土とバーク堆肥とあとアズミン。まず、腐葉土なんですけど、腐葉土混ぜると微生物が増えて土が不活化になります。で、通気性も良くなって保水性も良くなって肥料持ちも良くなります。あとバーク堆肥、お庭作りの方にも混ぜてるんですけど、樹木の皮に鶏糞とか油かすとかを混ぜて発酵させた肥料じゃないんですけど、土壌改良剤です。これも、通気性が良くなったり保水性が良くなったり、あとふかふかな土になります。あとは今回は、牛糞を混ぜようと思います。牛糞は鶏糞よりは、肥料系窒素リン酸カリの割合は低いんですけど、鶏糞がこう短期にガッて効くのに対して牛糞は、じっくり長く効きます。なので今回は牛糞を混ぜたいと思います。完熟って書いてるやつやったら結構匂いも少ないです。最後アズミンです。2年ぐらい前かな、何年か前に視聴者さんに教えてもらって混ぜたことあるんですけど、活性腐植酸です。活性腐植酸って言われてもあんまりちょっと分かんないんですけど、根っこの張りを良くしたり、肥料リン酸を、吸収しやすくしたり、知力の回復に使います。なので肥料、今回は牛糞と合わせて使うと、こう肥料の効果をアップするっていう働きがあります。あと自家製燻炭です。燻炭はだいたいちょっと土に1割ぐらい混ぜるようにします。排水性が良くなります。
ビーです。ガーデンシクラメンのアスカ。レイズラベンダーのディープパープル。これはマットブラッキーラブっていう黒のビオラです。はちょっとほぐしときます。サントリーさんのキララホワイトです。その前にスーパーアリッサムのフロスティーナイト。シレーネのユニフローラ。これはバーベナのオーレアです。シエルブリエです。雪の花、八重咲きのノースポールです。カンパニュラのホワイトライクミー。
ベリスです。ブライダルブーケ、1年草のロベリアです。背が高い金魚草ソネットです。ペリクリサムのコルマ、